乾杯。乾杯。疲れ。何これ。泡がすげえ出てくる。そんなあるんだ今。ピザ。おい。マジで。うん。このままいいよ。おお、うまい。ペッパー効いてんのうまいね。悪くないよね。やばい。帰る？何回か使ってる。
かしいね。これ塩天津塩どっちがいい？どっちもおすすめで。塩かな。タケノコの皮の上にいただきます。山椒塩。もうかかってるから。あ、うまいな。うまいよね。ほっこりするよね。上手揚げ方。いいやつかもしれない。あら。わ。あり。全然あり。あり。ありのあり。うまい。ビールで一気に。俺今日ビール何本飲んでんだろう。十何本。スーパー飲んでっけど。18本持ってきてる。何リッターそれで。いやいや、ビールは大丈夫だよ。数字が出ないんだけどさ。350×18。18？はい。お願いします。ちっでももう分かんないよね。理系だろ。頼むよ。これね。ないよ。それネタはまずいな。すね毛俺もう丸まったもん。すねがすげえあったけ。